いや、皆さんこんばんは。真夜中のノスタルジー聞こえてますか？ラジオホリデーのお時間です。私、書家で写真家の富永康弘と申します。好きな言葉はこんばんはです。孤独を抱いて眠るぐらいなら間に俺たち挟んでくれよ。ラジオホリデーです。憂鬱な空は、いや、あ、もう一人いるわ。どうぞどうぞ。皆さんこんばんは。音楽家でアイドル好きの森翔司です。お疲れ様です。お疲れ様です。好きなリンはアーリンです。こんばんは。好きなリンはアーリン。はい。リンリンじゃないの、本当は。浮気してビッシュなら知ってるよ。少しだけね。これ見ましたもんね、これね。見ました見ました、うん、こんばんは。こんばんは。あ、なんかうっかりしてるね。え、今日なんかね、うっかりしてます。うっかりしてます。まさか昨日アーリンのライブに見に行ったわけじゃないだろうね。いやいや、アーリンのソロコンサート、あやかネーションに行ってまいりましたよ。あやかネーションに行ってきたんだね。そうです。うっかりうっかりうっかりじゃないですよ。ちゃんとちゃんと意思を持って行ってますか。 あ、そうなの。そうですよ。あら、心待ちにして行ってました。年に何回あるのか、そのアーリン祭りは。え、年一年一年一なんだ。はい、あやかネーション2019です。じゃあ1年でも割と大事な日だったんですね、昨日は。そうです、そうです。お疲れ様です。ありがとうございます。疲れたでしょ。いやいや、楽しかったですよ。この間僕もうっかり、はい、自転車乗っててね、ラーメン屋行こうかな、はいはい、行く前かな、はい、そもそもラーメン屋行こうかなと思った発端がさ、はい、今のうちにラーメン食ってお腹満たして夜、はい、作業しようかな、はいはいはい、お腹減ってないな、うん、どうしようかなってチャリンコでやったら転んだんですね。それは本当にうっかりです、ね、うっかりうっかり。ちょっと久しくないでしょ、チャリンコで転ぶって。あなた、ないですよ。懐かしい痛みでした。うっかりもっさり。え、怪我は大丈夫ですか。うん、大丈夫です。じゃあ、はい、2分間、うん、1分といつ2分間、うん、2分ぐらいの曲のコーナーいきますか。早くない？早いですか。時間が遅いから。じゃ、だいぶ巻いてます。あ、だだ、2分間フリートーク、はい、プリーズ。僕が、はい、僕が、はい、質問してもいいですよ。いいんですか。はい、時々質問交えたりしながら。ああ、なるほど、はい、ただ喋ると長いから、はい、質問でトミーさんに質問すればいいの。いや、全国の皆さんにでも。答えの返ってこないやつ。ほらほら、ね、2分もったいないぞ。いや、みんなはアーリンのどこが好きかな。いや、また始まった。好き前提ですか。そうですよ。もうあのね、うん、ショーマンシップにあふれた、うんうん、もうストップ。アイドル、あ、落ちた、落ちた。もうちょっと行こうか。いやそんな、なんかちょっと寸止めみたいなのやめてくださいよ。昨日ライブ見たばっかりなんですけど。あ、ごめん。じゃあ発車しといて。早く。いやー、昨日ね、はい、横浜アリーナに、まあ、1万2000人以上集まったわけですけども。大したものだ。もうね、こうテーマがあって、それに対してこうお色直し、煽り直しを何回もして、ほうほう、ね、僕らを楽しませてくれて、ほいほい、で必ずそのアーリンのももクロにおけるソロ曲があって、うん、それはみんながこうぶち上がるんで、ぶち上がるの、そう、アンコールまでやんないんですよ。本編でやんないんですよ、うんうんうん、それだから飽きさせないようにちゃんとそこまで持ってって、でアンコールで来たーって言って。アーリン以外の人でもやる手法じゃないですか、それは。いや、結構そんなことないでしょ。そう、うん、結構見るけどな、そういうの。もう上がるやつを本編でやらないっていうね、はい、で、うん、とにかくね、こう、うん、歌も上手くなってきて、うん、踊りはもともと上手いんですよ。で、うん、ものすごい運動神経が良くないのに踊りが超上手いんですよ。あ、はいはいはい。で、最近はお、その
運動神経悪い感をね、みんなもうちょっと我慢して見る機会もなくて、うんうん、みんなもうちょっと我慢してね我慢なかったんですけど、発射するまでもね森君もうすぐ発射しますからもうね、うん、それがそのソロコンになると、うん、ギター弾くコーナーがあるんですよ。うわ来たー、そこがね、うん、久しぶりにこのアーリーの運動神経のなさを垣間見えて、あギターで、そう、これやっぱね、ストロークが、そう、コツを掴んでない人の動きなんですよね。はいはいはい、そう、それがもう久しぶりに来て、うんうん、今日そこでそう今日来たドカーンと発射したわけですねおめでとうございます以上ありがとうございました、はい、ちょうどこれであれかな、うん、ジングルが終わったぐらいかな。いや、もう終わってます、ね、終わってます、あれ、うん、おはがき来てますよ。あら、おはがきが、あら、ありがたい。ラジオホリデーにまた、先週に引き続き、はい、ありがたいね、ありがたいです、読んでいいですか、これ。お願いします、ラジオネームご注文さんからです。ご注文さん、はい、富永さん森さんこんばんは。こんばんは、こんばんは、富永さんにご注文があります。あら、ご注文さんからのご注文だよ、これ。また出されたね。みんなうまいね。富永さん、ファッキュー丼をご存知ですか。ファッキュー丼、ん、ファッキュー丼だって、うん、ファッキュー丼知ってる、なんすかそれ。ファッキュー丼、うん、あれかな、うん、うん、あー、あれだ。あ、知ってるんですか、知ってるんですか。アニメ一休さんが終わった後に始まった、あの一休さん2みたいなアニメ、幼少の頃に見たファッキュー丼、あったあった。あ、なるほどね、うんうん、ファッキュー丼を、はい、うっかり歌ってもらえませんか。あ、はいはい、そういうご注文ですか。なるほどね、なるほどね、できれば歌ったことを後悔するような感じで歌ってくださいって。なるほどなるほど、なかなかご注文さんがご注文細かいですね。ご注文が細かいね、まあでもしょうがない、書いてある、ここに、う、歌うか、お願いします。じゃあ失礼します。はい、ファッキュードーン、おいーす、バップバップビビバップップ、フキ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 、愛してる、フキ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 、ファッキュードーン、とんちは鮮やかだよ、ファッキュー品ババビッポ、度胸は満点だよ、ファッキュー品ブッブッバ、いたずら厳しく、ファッキュー品ブッバッボ、だけど健康もからきしだよ、サンキュー品、あーあーナムさんだ、どっちもこっちもどっちもこっちも、キリシマイバップ、キリシマイキリシマイキリシマイブッパッポッ、望みは高く果てしなく、パパビッポ、わからんチンポはどのしめじ、どっちもこっちもファッキュードン、ブッフキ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 、愛してるバカボッポ、フキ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 、ファッキュードンブッパ、ファッキュードンビギバッポッポッ。これは歌わないよかった。あまんまと、まんまと後悔しちゃった。もうご注文さんの思うツボじゃないですか。これ絶対歌わない方がよかったよねご注文さん、こんな感じでいいですか。いや、もうパーフェクトですよ。はい、しんみりしたところで森翔一さん、はい、あなた歌いなさいよ1分間の、はい1分で1分2分ぐらい歌ってもいいよ今日は。いいですか、特別に。はい、何呆れてんだよ。いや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 、もうはい、2分間の約2分ぐらいですね。約2分ぐらい、はい、皆さんお聞きください、はい、2分間あったらどうしますか。いろんなことできるよね。そうですね。何やりますか、うん、2分あったら。カップラーメンでも食べます。歌歌いますって言ってください。でそこはあの
触るとゴンってなっちゃうんで、はい、はい、それではお聞きください。はい、砂鉄でも集めながら曲名赤い実という曲です。どうぞ。はじけた赤い実一つ拾って口に入れてみる。奥歯でかじったらもう鮮烈な匂いがする。目の奥開いたような感覚で歩いている。スピード遅いからもう周りはまるで早送り。花びらが落ちるのを待っている。もう気づいてる、もう見えている、もう知っている、もうわかってるね。はじけた赤い実ひとつ拾って口に入れてみる。奥歯でかじったらもう鮮烈な匂いがするよ。どうぞ。もう終わったの？ね、3秒ぐらいしか経ってなかった気がする。うっかり歌ったね今日もね。そうですよ。うん、でも、うん、でも歌ネタえ？でも、ね、で、でも。ゼータガンダム？ダブルゼータだっけ？そういうの挟まないでください。僕はあの富永さんの歌ネタが好きなんで、はい、あの歌っては欲しいですけどね。今日みたいなのはダメですよね。いや、いいですよ。マジですか？いいですよ。この間ね、うん、お叱りを受けたんですよ。え？お叱り？おはがきが来てますよ、うんうん、そう、お叱りのおはがき来てますよ。はいはいはい、読んでいいですか？はい、どうぞお願いします。富永さん、この間、ええ、タッチ歌ってくれましたけど、はいはいはい、ずっと、うん、お願いタッチタッチ、うん、そこにタッチで歌ってましたねってお叱りを受けたんですよ。え？違う、ここにタッチ。マジか。いつかまた歌い直しますね。それはちょっともう気づかなかった。僕の人もダメですね。はい、うん、まあ、僕は自分で気づいたんですけどね。気づいたんですか？はい、そうっす。あ、間違ってるなって。ハーチ。いやあ、ちゃんと歌おうか。じゃあそこだけ、お願いタッチタッチ、ここにタッチ、あなたからタッチ、さよなら。これも試していい？あ、どうぞどうぞ。あなたからタッチタッチ、うん、そっちも捨てがたい。かぐわしい。超短いのも試してみていい？いいです。あの息が、あのシンコペーション間違えちゃ、ああ、間違えそう、はい、間違えそう感のやつ、はいはい、間違えちゃうんじゃないかなってやる、はい、あなたからタチって。さよなら。また来週。はい、ありがとうございました。やってみて最後のやつ。あなたからタチって。さよなら。Thank you.
最後。